無外観オープンいたします。皆様、本日はご来館いただきまして誠にありがとうございます。私、バーチャルミュージアムコミュニケーターの千尋美優と申します。ただいま画面でご覧いただいているミュージアム無外館にて働いております。どうぞよろしくお願いいたします。さて、私どもの無外館は一般のミュージアムとは少し違った特色がございます。それはいわゆる人外が作った博物館であることです。はい、当館の館長は人間ではございません。ちなみにほとんどのスタッフも人間ではありません。私と広報運営担当だけが人間として働いております。当館は人間の作った博物館に興味を持った館長が見よう見まねで生み出した存在です。そのため詳しい方がご覧になれば館のあちこちに違和感を抱かれるかもしれません。とはいえ我々も単なるまがいもののままにはしたくありません。少しずつ知識を集めながら博物館らしい存在にしてまいります。この流れでコレクションのお話を。当館の収集対象は知識です。さまざまな分野の知識を収集し皆様と分かち合いたいと思っております。実は私、過去の記憶が一部曖昧でして、自分の学び直しの機会にもなればと考えております。当面は引き続き展覧会紹介や豆知識系の動画を投稿予定ですが、いずれ取材や皆様のお便りを募る企画も挑戦したいですね。話は変わりますが、今のうちに2つご案内事がございます。まず広報担当としては、いつか私の声をもっと麗しくしたいそうです。ある日突然声変わりが起きようと、それも無外観では自然なこととして受け止めていただけますと幸いです。そしてもう一つは音声や映像について。無外観はどうも人間の通信機器とあまり相性が良くないようです。画面の乱れ、物音、妙な影の映り込みなどが発生する可能性がございます。こればかりは人間の世界と無外観の相性の問題なので、ご容赦くださいませ。本日はここまでにいたしましょう。ご清聴ありがとうございました。これから良きミュージアムライフを一緒に楽しみましょう。それではまたのご来館をお待ちしております。